歯がないのに最強。アリクイの下40センチの破壊力。アリクイにはなんと歯がない。なのにアリを食べる達人。その秘密は伸ばすと40センチ以上になる長い舌。この舌はネバネバしていて、アリやシロアリを一気にくっつけて食べられるんだ。1日に2万匹以上食べることもあるというから驚き。歯がなくても問題なし。アリクイは舌だけで生きる究極の専門家なんだよ。他にも動物の面白雑学を紹介しているから、チャンネル登録して待っててね。